向かって右側が入り口があるんだよね。ああ、風が、いや重いしでかい。重いしでかい。地下スタイル最大級のテントです。お名前は？はい、ネイチャーハイクビレッジ13プラスです。イエーイ。パチパチパチ。ニューテントです。新幕登場。頑張ってはてか。はい、今から説明します。お願いします。今回ネイチャーハイクビレッジ13専用のグランドシートを買いました。わあ、はい、まずはこれを引きます。そこがぴったりだね。そうです、サイズぴったしです。はい、お願いしまはい、す。それからですね。はい、新品なんですよ。初めて開けました。はい。あ、結構しっかりしてる。いいね。うん、色もいいな。色好き。うん、合ってますね。はい。ペグで打っちゃうか。とりあえずペグで打たなきゃ。うん。やばいな。あああ、やばい。こんな感じでいいかな。はい。よいしょ。まずは中身を出していきます。お願いします。初めて開けます。はい。うわー、すごいな。ワンタッチテントだからね。そうだね。だから横長なんだね。そうそう。あ、もうしっかりしてるね。こんな感じです。大きい。なるほどね。これがキャノピー用かな。3本かな。付属のポールが3本っていうのって、ね、前回のテント3本でちょうどよかったから、そのまま3本っていう感じで、それは変わってないみたいですね。そうみたいだね。とバージョンアップしてね、せめて4本は欲しかったな。本当、せめて4本なのよ。そうですね。うん。一応ペグもついてる。あ、そう。あ、なんか蓄光じゃなかった。そう、蓄光のペグですね。ねちょっと短くて細いので、今日は使わないようにします。あ、はい、わかりました。何本入ってんだろうね。確か30本か31本とか。それぐらいですね。そんなに使う感じか。あ、すごい。ファスナーも蓄光だよ。うん、そうだね。うん。これがカーテンかな、中の。置いときます。これがフライシートかな。うん。この大きいやつがね。ちょっと待ってね。説明書は袋についてます。中国語です。はい。中国語と英語しか書いてありませんね。はい、じゃあ絵を見てなんとか立てましょうかね。絵を見ながら立てましょうね。はい。あ、これ全幕かな。ファスナーがついてる。今回グレードアップした全幕の部分になると思います。ではまずこれワンタッチテントなんで、ワンタッチで果たして立てられるのかどうか。これ前後ろあるよね。あるよね。向かって右側が入り口があるんだよね。ちょっと待ってください。うわあ、風がやばいよ。
じゃあとりあえず足を伸ばす前の状態、この状態でフライシートをかけていきましょう。はい。はい、じゃあかけていきます。はい。どうやって立てるんこれちょっとこれ設営動画でいける？これこれ設営動画なってる？なってないあ、これケイちゃん、これが全然立ってない。だって風で倒れちゃうもん。これまた外さないといけないような気もする。先にやっぱり全部立ってからの方がいいかも。一回そのまま向こうまでめくるか、外さなきゃ。うん。よいしょ。よし。あっち行こう。うん。行くよ。はい。せーの。うん。ちょっと。とりあえずやっと立ったような気がする。うん。でペグ早めに言うと。うん。真ん中は？ガイロープで引っ張らないとね。これ視聴者の皆さん、風が強い日のヴィレッジ13の張り方の参考になればいいなるかならないかわかんないけど、ありゃどうした？早く引っ張った方が。こうなるよね、風でよいしょ。また振り出しに戻ってる。もう全部また倒れたよまた振り出しに戻ってる。あららららら。これ風向いてないわ。いやもう止めてるから入れねえ。ダメだ。熱っ。キャノピーどうするか今日。風強すぎる。明日なんとかしよっか。とりあえず中入ってみよう。おお、広くて余裕で立てるね。そうそう。いいじゃないですか。風がなければいいじゃないですか。
れはどの段階、フライをかぶせる前に止めなきゃいけないのかな。かぶせた時に直後に本当はペグで止める前にうん止めないといけないけど、今日風強くてもペグ打たないとしょうがなかったもんな。向こうはもうめくらないと無理。振らないと無理か。難しい。でもギリそこをめくればいける。あ、やってみるか。あ、しまった。けいちゃん。どうした？あ風で関節が外れちゃう。今日、私たち新幕の設営動画を撮ってるんですけど、皆さん参考になりましたでしょうか？強風は危険です。危険ですという動画になりました。そしてワンタッチはあまり向いてません。そうだね。こういう日はワンポールとかがおすすめです。はい。日を間違えました。まさかこんなに強風だとは思わなかった。そう、めっちゃ今日天気がいいから、すごい喜んでたんだけど。そうそう。まだ雨の方がいいかな。そう本当。ね、雨より厄介なのは風です。そう。はい。タイトル変えますか？強風に向かないテント。いいかも。せっかくの新幕なのにね。ねえ。風やまないかな。やばいねここ。やばい。関節が曲がっちゃう。ね。ワンタッチテントの弱点やなこれは。ポール大丈夫かな。なんかね、貼る向きをね変えた方がいいかも。マジで。ああ、よかったよかった。だいぶ違うんじゃない？ほら、そうだね。ほら、柱の歪みがなくなったよ。そうだね。このままこれで行けばいいけど。さっき視聴者さんが来たね。ねえ。いいこともあるもんやの。本当だよ。視聴者さんありがとうございます。ありがとうございます。めっちゃ強風でね、モチベーション下がってたっていうか、もうテンションめっちゃ下がってて。もうやる気なくしてたんだけど、今やる気出しました。視聴者さんの通りかかってね、私たちのこのキャンプ場での動画を見てくださってて、とても参考になったそうです。ありがとうございます。 YouTube やっててよかったね。よかった。では頑張りましょう。頑張りました。もうちょっと頑張ります。うわー、やっぱりキャノピーどうしようかな。まだ中、丸めた方がいいかもね。ね、そうしよう。いやでも風の抵抗すごい変わったよ。そうだね。だいぶ変わったんじゃない？だいぶ良くなったかも。ね。やっぱり四隅のこのマジックテープが先に、それ味噌だね。そうみたい。めちゃめちゃ苦労したね今日は。一回貼ったんだけど、一番弱いところにめっちゃ風がね、集中攻撃でちょっとね風向きが悪かったね。一点集中でポールがすごいぐにょぐにょ曲がってたので、もろに受けてたからね。なのでちょっと
向きを変えました。はい。そしたらね、柱の角のところに風がそうだね。当たってうまく受け流してるみたい。右から左に。懐かしいね。よし。もうここから本番です。ここから本気出すぞ。ちょっとやる気です。キャノピー立てられないの残念やな今日。ねえ。巻いて止めとこうか。暗い。暗いよ、もう暗いよ。早くランタンつけなきゃ。よいしょ。暗いね。暗い。電気つけよう。はい。何でもいいから明かりをくれ。明かりを。明かりをくれ。明かりをくれ。暗いよ。市川スタイル史上最も風で苦労した設営やったかな。まあでも、2回目上手に晴れたから。まあなんとかね。向き変えてよかった。向き本当大正解だったよ、市川さん。ナイス判断です。素晴らしいです。歪みがなくなった。本当だね。このテントの目玉はね、 LED ライトがついてて、モバイルバッテリーを挿してスイッチを押せば、あ、ほら、おお、いいね。明るいじゃん。つけとこう。明るいよ。明るい方で、ポケットがついてるのでモバイルバッテリーをしまうことができますね。で、消えた状態から2段階だね。2段階。こっちの方が明るいね。はい。これいいよね。いいね。すごい明るいよね。明るいね。すごい。助かりますね。これ人気のある理由がわかるね。LED ライトついてるテントはこれしかないな、多分。確かに。素晴らしい。助かります。さて、やりますか。もうやる。本日の乾杯ビール、札幌クラシック。わーい。やっと飲めます。飲める。飲みましょうよ。飲もう。さて、ねぎらいましょうか。よしより。はい、アフター。アフターアワー。そして新幕に乾杯。美味しいじゃないのか。報われた。いや、いちかちゃんの判断が良かったよね。ありがとうございます。貼り直しの時点で結構絶望感だったんだけど。絶望だったよね。だけどやっぱりね、ワンタッチの強みがあるね。やはり楽なのは楽だから。風なくて、慣れたら多分ものすごい楽だと思う。でもこれね、一番最初にこの大変な思いをしてるから、次は絶対楽。そうだね。あとね、
予習あんまりしてこなかったから、そうそうそう、止めるべきところもあんまり把握してなかったし、そうそうなんですよ。だからやらなきゃいけないところを全部省いて、で適当に止めてたから余計風の抵抗をね受けてて、どうしようもなかったみたいなんだよね。だからまあ張り直してよかったなという。まあね、一回やってみればいろいろと分かることがあるし、勉ね、強になりました。はい。ということで、そうそう、先ほども言ったんですけども、その大変な設営中の、もう心が折れているさなか、視聴者様が、男性のね若い方お二人がね、わざわざね私たちのところまで来てくれて、ご挨拶してくれて、でしかもねまたねリアルタイムでね動画を見て、でここにいらっしゃったらしくて。青島ピクニッククラブとこの近辺を知りたかったのかな。すごい迷うこともなく、ここに来れたのでって言ってたので、動画作ってよかったなと、思います。そして声かけてくださった視聴者様、見てますか？ありがとうございます。ありがとうございます。ということで。お疲れ様です。今日はもうぶち切れ鍋さ。そうですね。ここに来たら必ずぶち切れ鍋みたいな感じになる。青島名物。青島名物ぶち切れ鍋。米。炊きます。お願いします。来ました。こします。白米。こっち。はい。ありがとう。はい。野菜それだけだっけ？よそよそ？何？野菜それだけだっけ？よそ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 しかったすごい空耳やったトマト洗いに行かなきゃいけん。洗う？洗ってこようか。じゃあそうね、一人で行った方がいい。早っ。早いね。そんなことないよ。ヘタ取り選手権優勝したなんか選手権すごいな。工場の流れ作業で早っ。そうなのかな。手際がいいな。上手。そうかね、ありがとう。素晴らしい。じゃあ豚肉。はい。お腹空いてきたんじゃない？そうだね。ね、食欲出てきた。だいぶ前は苦労したし。いやでもね、場所がね近かったのも良かったな。本当だね。青島で良かった。本当よ。そういう時は近場に限るな。本当に。よかったよかった。あとね、山の中でこういう強風の状態だと怖いね。怖い。ここって割とほら周りにホテルとか、あそこのカフェとか明かりがこうとついてるから、そうね、すごい安心ができる。そうなのよ、人工物で。そうそう、人工物欲しい。キャンプ場には人工物を相反するよね。そうなんだけどね、ちょっと矛盾してんだけどね。ね、なんか緑が入るだけで急に、彩りがすごい映える。このテントちょっと気に入っちゃったかも。すごいすごいいい。ちょうど良い。割とワンサイドフォークエシェルターデラックスもちょうど良かったけど、ちょうどいいけどね。あれよりまだ広いし。そうそうそう。あとね、天井から
床まで全部つながってるから、そうだよ。安心感がある。お座敷にはもってこいじゃない。そうだね。はい、鍋つゆ入れます。はい、今日の鍋つゆは何でしょう。今日はね、トマト鍋でございます。トマト鍋だ。いいね。この間家でやった時にすごく美味しかったね。そうそうそう。エビとかも入れてたんだよ。あ、本当だね。そう、でもね、今日はね、エビ持ってこいとしたけど、もうね、殻むいたり、背わた取ったりするのがもうめんどくさかったから、もうクリスマスカラーだね。本当だね。割と。ありがとう。よし。いいね。おお、風がすごいね。まあなんとか大丈夫でしょう。今日さ、風でめっちゃひっくり返ったり、煽られたりとかしててさ、でもこのポールよく折れなかったなって思って。そうだね、大丈夫だったね。まあね、危なかったけどね、割と。そうだね。一時はどうなるかと思ってたよ、本当に。お鍋いい感じです。美味しそう。美味しそうだね。ねえ。トマトのいい匂いがするよ。もうここにチーズ入れたいですか？入れたいですか？よし、入れます。ああ、いいね。最高じゃないでしょうか。閉めるべきかな。うちら結構カマンベール好きだよね。多分世界で一番好きかな。カマンベーラーだから。そうな。チーズ。わあ、最高。たまらんな。ではいただこう。はい、いただきます。はい、どうぞ食べてください。チーズとネギかな。うまい？間違いない。間違いない。美味しいね。幸せです。はい。今日ね、キャンプ来る前に、友達と一緒にランチしてたんだけど、すごい美味しいとこだった。よかったね。古民家カフェだっけ？古民家カフェ。行ってみたいな。初めて行った場所だから、名前を検索してもらって、もう私道わかんないから。お友達も行ったことある？初めて。お互い初めてだから道がよくわかんなくてちょっと探したの。広いよね。広いよ。めっちゃ広い。快適。快適ね。そこにヘキサを置く予定だったり。そう、予定だったんだけど、もう、まずそんなことよりもご飯食べようみたいな感じになって。過酷な設営だったから。なんだっけ。
いやでもね、もともとこのテント自体が設営が簡単だったから、それがなければ、うん、あんなテントだから一瞬なんだよ一瞬本当に、ね。大変だけども、でもやっぱりキャンプ楽しいね。これがキャンプだよ。イエーイ。キャンプって楽しいね。なんだかんだで楽しいんだよね。ね、楽しいよね。めんどくさいことしてんのにな。ね、わざわざ外でご飯食べてね。ね、家で食べないんだ。本当にわざわざなんだけどさ。うちらアウトドアのインドアだと思う。あ、そうだね。アウトドア界のインドア派だよね。だから基本テントの中でも、お供に従う。そうだね。結局インドアなんですよ。カテゴリーがインドアキャンパーで。そうそう、インドアキャンパー。引きこもりキャンパー。ご飯入れたくなっちゃってさ。あ、入れたい入れたい。いるよ。じゃあ。おお、炊けてますね。ツヤッツヤです。ツヤツヤです。じゃあ入れましょうかね。はい。よいしょ。あー、ご飯のいい匂い。最近ご飯立ってたから。そうだね。ご飯っていいよね。いいよね、やっぱりご飯。やっぱりご飯だよね。やっぱりご飯だよ。本当に。日本人は米だよ。そうだよ。パンも好きだよ。小麦も好きさ。好きだけどね。でもやっぱり米だよ。やっぱり米だよ。そしたらば。はい。火つける？はい。つけます。はい。ありがとう。仙徳、宮崎のお酒？延岡だね。延岡。おお、いいね。いいね。よし、できましたよ。ね、チーズもトロトロです。よし、じゃあ消してもいいよ。ありがとう。いいえ。ありがとう。トマト爆弾。はい、どうぞ。いただきます。はい。じゃあいただきます。締めの雑炊。はい。美味しいね。ちょっと乾杯しません？乾杯しましょうか。アフターアワー。美味しい。なんか割と甘め。そうだね。甘いかも。美味しい。合うね。合うね。練習にしてよかった。美味しい。ね。あ、いいね。久しぶりだね。日本酒。これで閉じれるからメッシュだけなんだね、きっとね。ああ、そうかもしれない。あったかいね。あったかい、この中。お、物干し竿だ。すげえいい考えだね。鮭ご飯。さあ行こう。